こんにちは、東京合気道会の岡和田です。2022年、合気道と日本武道文化祭、今回は、新たにですね、京都の、義理道場、義理康人先生に、ご指導いただくことになりました。で今回はですね、夏の県参会ですよね。はい、県参会に私お邪魔しまして、一緒にこれから稽古させていただきますが、その前にインタビューとさせていただいてます。池先生、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。武徳殿ですよね。はい、私も何度か訪れたんですけど、すごくいい施設なんですよね。素晴らしい、もう歴史と雰囲気のある道場ねえ、はい、この中で稽古できるんですけど、それだけで充実した感じが ですよね。で、こうして野先生がいらしてっていうところで、で今日入ってきた時に本当に皆さん真剣に稽古なさっていて、で入江先生中心にこうみんなが熱心に稽古されてるなっていうふうに思ったので、これをまたその、もう来週ですけど、また東京に来ていただいて、たくさんの方に伝えていただければなと思います。で、今回のテーマが、合気道と呼吸法ということなんですけど、実際にはどういったことか、まあ、具体的には私の師匠の多田博史師匠がずっと稽古の中で行っている呼吸法を、まあ、私も参考にさせて、はい、講習としてやらせていただこうと思っています。まあ、多田先生の呼吸法ということになると、まあ、その気の連磨というかいうものと、あとは実際にその、そこから出てきた技になさいます、はい、どうでしょう、技っていうところから その見方で来るのか、ないしは、その実際 そのベーシックな始めからの呼吸法と、から何かこう新たにする、これは入江康人先生が、ご自身の経験でそう何か膨らませてということをお伝えいただけるのか。まあ、なんていうか、呼吸法というのは、なんとなくこう、ふわっとした抽象的な感じに捉えられがちなのかなと、はい、まあ、感じるシーンもしたと思いまして、実際、呼吸法をやることと、まあ、技がどういう関連性があるかというのを、少しでもこう、まあ、皆さんの手を取ったりしながらですね、感じていただけたらなという思いで、やりたいなと思います。そうですね、なんでしょう。稽古だと、はい、例えば気が出てたとか、はい、その呼吸力とかっていう、はい、その言葉が出てたんですけど、確かにあんまり具体的じゃないですよね。そうですね、まあでも僕としては具体的にこう呼吸法を一人で、まあ、深い呼吸をするだけで体の状態が落ち着いて、それが実際こう技の中で生かされているというのを感じているので、その、まあ、例えばこういう技のやり方をしたらより感じやすいんじゃないかと、そういうところを経験やりたいと思います。そうですね、1時間少しの、まあ、補充会というかセッションになってしまうんですが、はい、ぜひこれ皆さんご参加楽しみにしていただけたらと思います。入江先生、今日はありがとうございました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。